おっす、霊夢だよ。マリサだぜ。今日もプロスピエースやっていくよ。ジャイアンツゆっくり情報のコーナー。この暑さ本当に6月ですか。どうしましょう。どうしましょう、マリサ。なんかめんどくさそうだから無視していい？別にいいけど。そもそもてめえに話すつもりなんてなかったわ。うぬぼれるな、この孤独死が。孤独死。まさか命の終わり方で呼ばれる日が来るとは。まだいたのか孤独死。なんだこの敗北感は。ジャイアンツゆっくり情報のコーナーやってくぞ。さて6月ももう終わり。2022年も半分が終わりを迎えようとしてるということでね。ペナントも終わりを迎えようとしています。あえよ、諦めるなよ。ほんと1年なんてあっという間だよね。いやそうじゃなくて、ペナントを終わらせるなって。ヤクルト強すぎだろ、村上くん覚醒しすぎだろ。なんか前回と同じようなこと言っとる。まあ確かに今は調子いいけどな。好調ってのはそんなに長く続くもんじゃないぜ。すでに長く続いてるからこっちは覚醒したっつってんだ。ぐう。ぐうの根も出ないようだな。唯一それだけ出てましたけどね。霊夢は巨人ファンだろ。何を今更当たり前のことを。巨人は現在2位なんだぜ。現在2位の巨人ファンが優勝を諦めてどうする。3位以下のチームのファンにも申し訳ないだろ。3位以下のチームのファンに申し訳ない。そうだぜ。ふん、マリサのくせに生意気に説教しよってからに、ようやくらしくなってきたか。霊夢はそれでいいんだ。巨人より下にいるチームの順位なんかどうでもいいわ。うん、らしくなってきた。まったく孤独死のくせに。それやめて。気になるのは巨人より上にいるチームと村上くんだけだ。なんかもういいや。まあでも確かにペナントもまだ折り返し地点だもんな。ペナントの半分で11ゲーム差ついたってことはその逆もまたあり得るってことだ。メイクドラマ、メイクミラクルにメイクレジェンドか。あの時の奇跡。忘れてましたよ、プリティ長島さん。それその人が生んだ言葉じゃないからね。今年もやってやりましょう。新たな伝説メイクインを。美味しいよね。それはそうと、今もう一つの悩みがあるんですよ。今度はなんだよ。まあこれは悩みと言っても嬉しい悩み。恋に似たような感覚なんですがね。ほほう。ウォーカー愛が日に日に増していってどうしようかと。あ、そうですか。巨人ファンならわかってくれる。最初はなんかシンスケット外国人結構打つなーってくらいだった。代打で結果を残しちょいちょいスタメンで出場するように。そしてあの守備を見た。最初に意識し始めたのはその守備がきっかけかな。もちろんいい意味で。そこいい意味なんだ。スタメンの回数も増え日々上昇していく打撃成績。なんか知らぬ間に出来上がっていたホームラン打った後のハートパフォーマンス。あれなんでハートなの？知るか。そして完全にスタメンの座を掴んだ。そこから始まった亀さんとの守備の特訓の毎日。昨日のウォーカーの補殺には感動したよ。観客の前で野球をやりたいという夢のために日本にやってきたウォーカー。気づけば打撃ランキングにも顔を出してきた。日本の野球の歴史に名を残す助っ人になる気がしてならないのだよ。今度東京ドーム行ったらユニフォーム買おう。恋バナ終わり。以上だ。ちなみに一番最初何話そうとしてたの？めんどいから無視すると言っていただろう。それに貴様ごときに話すつもりはない。言われないとそれはそれで気になってきちゃった。いやまあウォーカーが愛しすぎてどうしましょうって話だけど。話してるじゃん。話してやったんだ、ありがたく思えこの孤独死が。孤独死。ではプロスピやってくぞ。まずは助っ人外国人、対決カーニバルお疲れ様でした。走ってた人は目標の枚数集められたでしょうか。あれ終わりが見えないからほんと精神的に来るよな。自チーム A 出るときはすぐ出るんだけどな。霊夢はしっかり集められたか？もちろんだバカ野郎。巨人はこの助っ人でしたね。クリッとお目目が可愛いポランコちゃん。いや冒頭でウォーカー愛語ったばっかだっつーの。空気読めや。まあウォーカーはまだプロスピで登場してないですから。あ、厳密に言えばプロスピエースでは登場してないか。なんかで出てたっけ？ほら、スイッチ版のプロスピでは登場してるのよ。ちなみにスイッチ版の能力がこちら。誰ですか？あ、ちょっとこれは知らない方ですね。写真の手違いはともかく、更新でミート爆上がりしてた。と言ってもまだまだ低い気もしますけどね。まずは1年間活躍してからだろうな。プロスピエースでの能力も今から楽しみだ。で、ウォーカーへの愛について語ればいいんだっけ？今の主役はポランコな。ちゃんと集めたかって聞いてたんだよ。あ、はいはい。ご覧の通りきっちり6枚な。ポランコ選手はパワーあるし早いとこ極みにしないとな。また極みまでの長い旅が始まる。ちなみに今回の覚醒イベントですが、26万ポイントで集まりました。少し余裕持って進めてたから、実際に集まったのは20万ちょいくらいだったかな。最後の1枚はランダム A 契約書から射止めてやりましたよ。運も味方にしたようだな。全ては実力ですけどね。皆さんもね、イベント走るときは余裕を持って走ってくださいね。プロスピのイベントに限らずなんだってそうです。
テスト勉強だって一夜漬けだと辛いでしょ。人生において余裕を持つってことは何よりも大切なことですから、常にそれを頭に入れて行動してくださいね。ちなみに霊夢が余裕を持ってイベントを進めたのは初体験でした。さあ注目の更新がやってきましたね。はい、こちら豪華選手集結 TS 第3弾の登場だぜ。待ってました TS 第3弾。こちとらイベント走る準備は生まれる前からできてるんで、全力で狙いに行くぞ。最強丸さん、こちらカープですね。マジで？みんなわかんだろが。道理でなんか赤いわけだ。この丸さんめっちゃかっこいいんだけど。かっこよくてもカープだから。霊夢は巨人純正だろ。ダメか。そうなるとイベント走るのも微妙になってくるな。あ、そうなの？限界突破がきついんだよ。限界突破コーチに余裕ないしな。もちろん契約書では全力で狙っていきますが、欲しいのは欲しいですからね。はい、こちら。エースナンバーを受け継ぐ男、杉内さん。おいよそれ。巨人は国母さんです。意外とあっさりやめたな。国母さん欲しい。ミパエは魅力的。アーチスト打ちやすい。イベントは走らない。本当に欲しいのかてめえ。そりゃ欲しいですよ、この能力だ。でも原突コーチあんま使えないんだって。それにエナジーも取っておかなきゃ。安倍ちゃん来たら手に入れるために完璧に未来のこと考えてる。そんな未来のために貯蓄貯蓄。ご褒美タイム行ってみよう。193エナジー。本音を言えばこの20倍欲しかったっす。では契約書開封だ。ご視聴ありがとうございました。ちょいちょいちょい、まだいたのか孤独死。それやめろや。え、契約書開封終わり。以上です。いつものごとくプレゼントボックスパンパン丸でしたから、回収しないとイベントボーナス増やせないやん。そういうことですね。ご視聴ありがとうございました。壊れるか。でも契約書開封したばっかで溜まってないもん。致し方なし。TS 第3弾走らないからガチャも引かないしな。実は今回の TS 第3弾だけど、私は久しぶりにランキング走ろうかと思ってな。お、いいじゃない。あんたプロスピしてるねー。夏だしな。いやそれは関係ないけど、結構欲しい選手がいるんだ。もちろんこの丸さんも欲しいぜ。気持ちはわかる。巨人純正やってる私ですら欲しいからな。その気持ちはよくわからんか。あと池山さん。ブンブンさんね。12球団オーダーだと未だにショートは2021シリーズ1の坂本選手だ。さすがにスピリッツ3700はもう厳しい。どうにかしないとと思っていた。ドゲンカ戦といかんと。ショートでアーチスト。守備能力も高い。池山さん欲しいぜ。私はハヤトが欲しい。あとミート型の選手も欲しいってとこでは内川選手も欲しいな。極みで持ってるし継承したい。すればええやん。そして楽天純正強化のために牧田選手でも OK。正直この牧田選手は12球団だとオーダー入ってこないかもしれないが。私はいらん。霊夢は巨人以外いらんだろ。やっぱ純正やってるとこういう選手でも嬉しいからいいよな。へえ、マリサって楽天純正やってるんだ。もう何回も言ってますけどね。あと投手では金子千尋投手が欲しいぜ。私はいらんな。2年前の TS でもランキング走って手に入れたな。継承したい。まあランキング報酬で誰を取るかはまだ決まってないが、とにかく久しぶりにランキング頑張るぜ。あ、マリサランキング走るんだ。私は今まで誰と会話をしていたのだろうか。あんたプロスピしてるねー。夏だしな。関係ねえっつってんの。じゃあ今回のガチャ引くの？30連な。イベントボーナス稼ぎたいのもあるが、欲しい選手多いからな。30連目の TS 確定も引く理由だ。それはどんな引きか楽しみですな。では早速10連目から。ダメだ。なんでだよ。今夜の楽しみにとっておけ。今聞かせてください。貴様のことを思って言っている。なんだその 100% 嘘は。嘘ではないぞ。人のガチャを見るのが嫌いだ。嘘じゃねえか。歯ブラシした直後に豚骨ラーメンするくらい嫌いだ。じゃあ食うなよ。引いてくぞ。私のチャンネルをなんだと思ってるんだ。お前だけのもんじゃねえだろが。もちろん確定以外でも出してくぜ。引くからには壮大に盛り上げろよ。任せとけ。一郎の時ひどかったからな。ちょっと何言ってんのかわからないです。ノーボインレイ。あ、そうそう、一番欲しいのが池山さんだったからな。自チームはヤクルトに変えてるぜ。10連目は S 確定なし。イベントボーナスも稼ぎたい。現実的なとこで TS の A ランクを大量に引きたいぜ。まあ TS の S ランクが手っ取り早いですが。TS のなんだって？ A ランクでいいです。
まだ10連目だから。別に何も言ってねえよ。あ、そうか。じゃあ20連目行くぜ。もう帰っていい？まだ10連目だから。次20連目だから。何当たり前のこと言ってんだ。Cランク以上確定スカウト引いてんだっけ？やった A ランクだ、ラッキー。せめて TS の A ランクを大量にください。イベントボーナスで全然違うからな。取れるだけ取るぜ。なんか言ったか？いや別に何も。せめて1枚だけでも TS の A ください。よかった。もうお前が帰れ、家で一人でやれ。まあまあそんなこと言わずに、次は TS 確定だぜ。それにここまで引けなかった分一気に引ける気がする。最後にイベントボーナス稼ぐだけ稼いで、さらに池山さんの S ランクも手に入れてみせるぜ。そしたら気分よくイベントも走れるってもんだ。12分の1を引く難しさは私はよく知ってる。これは爆死ってやつだな。まあそれはそれで面白いからいいけど。全然良くない。初ボインレイ。頼む、2枚引きさせてくれ。ないな。これはないですね。爆死おめでとう。なんてこった。見たか、霊夢。いやまだわからんぞ。通常 S でヤクルト引いてサイスニードの可能性もある。勘弁してください。あとはどれだけボーナスを稼げるか。 TSTS A ランクでも TSTS 確定以外 A ランクすらゼロじゃねえか。あっちゃー、なんだこれ。全く盛り上がることなく爆死かと思いきや、狙いの選手は引くって、超中途半端。ありがとうございます。終わり良ければ全てよしってね。とにかく狙いの選手は引けたぜ。まあまだまだ欲しい選手はいるからな。もうちょっとイベントボーナスは稼ぎたかったけど。まだ欲しい選手いるのか。じゃあランキング走ればいいじゃん。少しは話聞いて。夏だしな。